どうもこんばんちは、キシトです。クーロン妖魔学園記ロックフォード編続きやっていきたいと思います。めっちゃレベル上げしてやったからな。万全だ。本当はね、ちょっとその回に出てくる王の魂からファラオの鞭がね、欲しいんだけど、セーバーはまあいいや。ファラオの鞭ね、ドロップ率めっちゃ低いんだよ。ショットガンとかも落としてくれるんだけどね。9番目、朝は4本、昼は2本、夜には3番車の生き物、人。このなろだと久しぶりに見たな。マヒットニトロ。ラスボスには正直なファラオの鞭欲しいんだよな。シミット戦では昼間は平原、夜は山脈になる場所はどこ。これ寝室だね。ウジャと ああそっちにいっぱいあるね。からはいけない。効かないんだっけ。カーは水爆弾対して物が手に入んないな。まずカーを撃破だな。オッケー。痛いなお前。こいつ強いから銃使うか。あ、間違えた。ボタン間違えた。あぶねえ。あぶねえ。今、マジで危なかった。食らってたら、下手したら死んでたな。こいつ HP ね、確か666とかあるんだよな。危ない。40。傷薬使うか。明け取りのメダル。弱くていいわ。オッケー。敵はなるべく倒していくスタイルで。マップ見ると、マップも持ってない。いろいろいけるが、ウジャとは持ってんだよな。ウジャとの鍵、そこ行ったら戻っちゃうから。スフィンクスがあるよね。炎の鞭いいね。11番目、食べれば食べるほど大きくなるが、水を飲むと飲んで死んでしまうものは。
ほ？炎か。牢屋の鍵。久しぶりに見たな、お前。俺どっちから来たのこれ。あー、はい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 、最初のとこだね。最初のところってことは、これあの子が捕まってた牢屋にちょっともう一回行けるな。あの先牢屋の鍵いるんだよね。落とし穴だ。あ、スフィンクスを調べ忘れたな。マップを持ってない。どこだこれ。一撃だ。よしよし。敵のエンカウント率が高すぎる。ああ、これ、あれだね。持ってきたね。よし、セーブして。OK、レベルが上がった。炎は効くかな？待って、あの石碑、あそこ行く前にどうだろうな。すさまじいエンカウント率。あー、ここ牢屋が。心臓の鍵を持ってない。ってことはあそこに行くしかないわけだ。あっち使っちゃったからな、牢屋の鍵。お前らのような雑魚なんかもう一撃だぜ。回復より弾が欲しいところなんだよな。OK。買います。息を引き取っているようだ。朝になると生まれ、夜になると死んでしまう。姿を見せたり隠れたり、隠れてみたり
それ、これは何？太陽か？心臓の鍵。ミニポンプ来た。ミニポンプは無限に使えるんだよな、これ確かな。ゴーレムとかに有効。心臓はここか。何も持ってない。牢屋。牢屋だね。一応まあ赤印のマークはつけといて。14番目ってことはこれちげえな、うん、これ先書いちゃダメだな。次3だよね。13じゃなかった。さっきの12やった気がするんだけど、あんまよく見てなかったな。そうだよな。西風 B3 のマップ。声も上げず足音も立てず毎日のように全ての国に訪れるものは、これ割と日陰じゃなかったかな。これ明日とかじゃなかったかな。朝とか雨じゃなくて、ほら、牢屋の鍵。この辺に使っても大丈夫だったかな。牢屋の鍵。こっち開けてみようか。まあ、住むことは多分ねえだろう。15番目。そっくりの双子、一人は輝く、氷の中にいる。片方が消えても一人が残るのは姿見か。牢屋の鍵。おお、ここか。スカラベがいる。そっち。うわ、死の使いがいるな。この王の魂っていうやつがね、めっちゃいいの持ってんだよ。ファラオの鞭とかショットガンとか。でもね、それが全然落ちないんだよね。裁きの奇跡。ちょっと使っていこう、これ。危ない。傷薬。
いつを使うか。こいつ水効きだっけ。ああ、66だ。効くね。ミニポンプ効くわ。すげえなお前。ああ全然落ちねえな。刃のメダル、いいね。痛いな。心臓か。16番目。命を灯すとすぐに死んでしまい、死んだままにすると長生きするものは。え、松明とか。松明。違うかこれ。あ、合ってたわ。お、スカラベだ。スカラベエフだったよな。10、え、さっき15じゃなかった。これ10知恵、ようこそ知恵もともねよ。何時の通り、道筋を今こそ姫さん、1から4番目に答えた文字を並べよ。え、1から4番目に答えた文字最初が知恵の実だったよね。だから知だよね。うん、知恵だよね。2番目が確か雲だった気がする。3番目が、月じゃなかった。で、雲の巣か。知恵持つものか。そうば。死んだらシャレになんねえからな。待って、傷薬使っておくか。16って多分やっ
てない気がするんだけど、16はやったっけ。17でいいのか。じゃあえ、来い何、遠くからでも届くが目に見えず触れないもの。声か。そんな恋とかロマンチストも言っちゃったよ確かに恋は触れないぜ。でも間違ってもねえ5番目から9番目の文字を並べよう。5番目、なんだったっけ。でも、木の葉じゃなかったかな、最初、5番目打ったの。木の葉で、で、竹とかじゃなかった確か。竹とか。竹だろ。で、次はなんだっけ。縄とかじゃなかった確か。縄と川を混ぜて休んだよな。あー、じゃあこれか。そのタカラワか。じゃあラ次が確か9番が人かなかった確か。さっきやったやつやったよね。この宝とか。で、10番目が、寝室だったから、真実だろ？で、11番目が、炎だったよな。炎で、次が、松明、じゃあ太陽か。太陽の西風だよな。あれ違かった？あれ？自分間違えたかな？し、あ、ししか。寝室だからしか。間違っちゃうかな。ししのか。ししの酔うにか。 B6 マップ。ししの酔うに14番目が明日だよね。明日15番目が姿見だったよな。進みで松明だったよな。進みたまえ よし、心臓の鍵を手に入れた。お、勇気と知恵を持つ者よ。我は伝え、太陽は頭上に輝き黄金への道を照らす。今こそ何時に我が碑文を授けよう。最後の碑文を手に入れた。この石板は？ん？何か文字が彫ってあるな。数字と方角を表すヒエログリフ。これはまさか経度と緯度を示しているのか。経度と緯度、地図、場所。
黄金への道を照らす。そうか、そういうことだったとはな。かつてピラミッドを作った者は墓荒らしに備えて多くの罠や謎を用意したと言われている。つまり黄金の港に眠る秘宝を守る者。この遺跡のような化け物が救う死の遺跡の奥底にその場所を示した碑文を隠したというわけか。いや、碑文がこの一枚だけとは限らないだろう。この碑文の示す場所さえも次の死の遺跡へと俺たちを誘う罠なのかもしれないからな。この碑文がまだここにあるということはシュミットは遺跡の謎を解いてないってことか。ターニストが無事ならいいが。というわけで、心臓の鍵を手に入れた。心臓どこだったっけ。ここあれか、碑文か。死んだらシャレになんねえからな。傷薬手に入れた、ありがとう。こうか。オッケー、セーブします。オッケー、はい。というわけでね、じゃあ今回は一旦この辺で終わりにしたいと思います。次回もね、よかったらまた見に来てくれると嬉しいです。それでは。